おはようございます。現在快活クラブ朝の、3時半です。結局1時間しか寝れなかったです。結局寝れないんですよね。でもまあ白浜までがめっちゃ混むんで、まあ早めに出てですね、白浜を越えて気持ちいい湾岸沿いを走りたいと思います。ガッサンチャンネル、さあということでですね、もう残念っすね。残念としか言いようがない。これもうまあもうほんまかいつまんでますけど、もう3時からだんだんこうどんどん夜が明けてきてですね、こう和歌山の海南からずっとこう、まあ、海沿いをですね、山に入ったり、まあ、海沿いを走ったりしながらですね、もう目指していってるんですよね、和歌山のもう本州の最南端を。でだんだんこう日が明けてきてね、全然ねもうこう目に入ってくるんですよ、太陽が。だからもうね走るのも大変やったりとかね、じりじり暑くなって、ほんでもう頑張って走っていってですね、でよし眠って、はい皆さん見てください、あそこに足湯がありますね。足湯、椿温泉足湯ですよ。午前、あ、でも理由は午前10時からですね。ない。お湯がない。でね、まあ結局休むこともなくですね、こうずっと走るわけですよ。ずっと。で、和歌山の串本っていうところに着いて、串本から潮岬という島の方に入っていきます。はい。まあ、これもかなり割愛しましたけど、これ潮の岬入ってますね、はい、潮の岬っていうのはですね、もともと島やったんですけど、まあこれまあ和歌山と合体してるっていうね。でまあずっとこう走りながらですね、もうその八丈島やったかなとほぼ同じぐらいの同緯度にあるんですけど、今ちょっと向こうに見えてるでしょ、あの建物が本州最南端の建物なんですよ。で忘れたんですけど、ほんまは早く着きすぎて、これむっちゃ早く着いてるんですよ、開いてないんですよ。ほんまは最南端の証明書もらえるんですね。それもらって帰ろうって思ってたんですけど、完全に忘れてますね。はい、到着しました。誰もいませんし、まだこの売店も開いてないっていう状態なんですけども、こんな感じで、これですね、ここに書いてあるようにですね、本州最南端はこの向こうにあるみたいです。行ってみたいと思います。とりあえず1時間しか寝てないんですけど、フラフラしながらもなんとかたどり着きたいと思います。今ここです。遠いでしょう、めちゃくちゃ遠いですよ。あれかな、あそこになんか石碑みたいなのがありますね。あれかもしれませんね。でも一番乗りやからもうゴミゴミしてなくていいですよね。おお、写真撮ってもらえる人がいないっていう、皆さんあれです。いやー遠かった。これですよ、潮の岬、本州最南端、やりました、ついに到着しました。潮の岬、本州最南端です、やりました。もっさん眠いんで寝れないと思うんですが、ちょっと目つぶりたいと思います。こっちにも石碑じゃないけどありました。30分ぐらいちょっと寝れましたね。八丈島とほぼ同緯度らしいですね。
へえ。確かに本州最南端やな。黒潮が流れる。なんだこれ。あ、座礁したんやな、エルトゥール号。ははははは。あ、トルコと友好の町。ははは。トルコと串本は友好の都市なんですね。あ、聞いたことある。座礁してんな。で、串本の人が手厚く多分助けてあげたみたいな。あ、聞いたことある。ですけど、くーっと回ってこっちでここまで行きたいんですよね。でちょっとこの辺渡って、まあ、すぐ戻ってで帰るみたいな感じにしようかなと。那智の滝まではちょっとしんどいんで、はい、どうなることやら。あ、集まれバイク仲間ってありますよ。あ、これがバイクの多分ゲストハウスなんかな。今のところ潮の岬キャンプ場、とりあえずこの潮の岬の島をぐるっと回ったら、海を渡ってもう一個の島に渡れる細道があるんですよ。そこをちょっと渡ってみたいなってずっと思ってたんで、そこ行ってみましょう。でそこの島の端っこで、あのトルコの船が難破してたんですね。それを手厚く串本の人が、まあ、解放して住まわせてとか、なんかした歴史があるんですよ。それでトルコの人はすごい日本と友好関係にあるっていう、なんかそれ僕見たことあります、ドキュメントかなんかを。打って変わってですね、時間はですね9時です。はい、いやちょっとね、3、40分寝たことによって、こうなんていうの、脳みその中がこうパッとこうスッキリして、いいですね。ただ距離的にはほんまに遠いんで、要は今260キロぐらい来たんですね、大阪から。だから帰りもそのぐらいあるって考えたら、まあ大阪から名古屋超えるぐらいの距離を走ってきたっていう計算になるんで、まあでも今日中に帰ればいいですし、まあ極端な話、明日の昼までに MDF 大阪の石橋に戻ればいいだけなんで、まあもうしんどかったらまたさっきみたいな感じでですね、木陰で寝たりとか。あの木陰で寝る作戦良かったっすね、本当に。虫とかも全然来なかったですし、案外寝れたね。でちょうど僕が起きた時ぐらいに、あの休憩所が営業し始めたみたいな感じだったんで、ちょうど良かったんですよ。だからやっぱりあの休憩所がオープンする前なんかは誰も来ないんですね、言ったら。いやー、地図で言ったらね、あのね、ほんまに和歌山最南端ってピンとこなかったんですけど、あのやっぱ地図とか見るとね、八丈島とほぼ同じ位置にあるって聞くと、あ、すごい、あ、だいぶ南に今いるんだなっていう感覚になりましたね。うわー、すごい面白い道。結構地図上ではなんか本当に両サイドを海に囲まれて、なんかすごい面白そうな道やったんで、ぜひね、その渡るところまでは渡ってみたいな。渡ってさらにその奥地は結構遠そうだったんで、ちょっとまあ悩みどころではあるんですけど、あそこ自体は行ってみたいですね。どうなんでしょうね、この辺って一般の人、バイカーとかはやっぱ聖地なような気はしますけどね。
結構バイクがね、今前から来ていますけど、やえしますけど、バイクが結構ね多いっすよ本当に。でああいうアドベンチャーね、フルパニア系多いっす、僕と同じ感じ多いっすね。ここはほんまにバイクで来るにはいいんじゃないですか、本当に。関西からも来やすいですし、うん。でまあ感想感じで言えばそんなゴミゴミもしてないし、うん、どうなんやろ、コロナやからなのかな、なんなんやろ、うん。海沿いをこう気持ちよくバーッと走れるには最適じゃないですか。逆にお店とかがねあんま全然ないのかな、どうなんかあるんかないのかちょっとわかんないですけど、ちょっと朝ごはん食べたいですね、うん。まあお店が開いてなかったっていうのもあるんですけど、ちょっとご飯食べたいですね。あれちゃいます、あれがあのもう一個の橋に渡るとこちゃいます、ちゃうんかな。いやすごいいいじゃないですか、インスタ映えしそうな、思ったより近いですね、もっと遠いかなと思ったら、あれやあれやちゃうんかな、あれのような気がするけどな、あれだったらいいな。ほら大島、うん、そうそうそう大島、これです、大島です。先戸島行った時思い出しますね、先戸島はこれがほんまに3つか4つあったんですよ、これはもう1個しかないですけど、ずっとつながっててね、先戸島に行こうと思ったらもう何回もああいう橋を越えていかなあかんかったみたいな、うん。まあ橋がかかってるだけありがたいんですけどね、昔はだから橋がなくて船でみたいな、串本大橋、はい、これです、これ串本大橋、いいっすね。行きましょう行きましょう、これは面白いわ、本当に僕が来たかったイメージと同じ。普通こんななんか交通料とか料金取りますやんね、取らへん。お、釣りしてる人いますね、これはいいわね、すごい天気もいいしで人もまあ全然少ないし、あ面白い。なんか地図上では本当にこう海の真ん中をこう橋で渡ってみたいなイメージだったけど、やっぱ両岸にやっぱこういうこうなんていうかな、防波堤みたいなのがあるからね、あれですけど、なんかでも思ってた感じと違う、ここからこう巻いていくんや、曲がっていくんや、わすごい、海の上を道路が、なんでこんな巻くように作ったんやろ、わあ面白い、これなかなか来ないっすよ、これは面白いわ、大島ね、ぜひあそこまで行ったら大島も行ったらってツイッターの書き込みやったのはそういうことですね。おーすごい、海の上で養殖とかしてますね、取れてる、取れてるね、オッケー、心配になった、おーすごい、一番いいのはこれで抜けれたらいいんですけど、これ抜けれないんですよね、ここは、うん、ここはこの大島だけで終わりなんですよ、うん。これは何、トイレかな、伊勢エビとかクジラとか書いてましたよ、食べましょうか朝ごはんね、金山なんとか、どっち行こうかな、大島港行ってんだな、金山展望台、展望台トルコ記念館、まあ展望台にしとこか、そんな遠いとこ行ってもしゃあないもんな、よっしゃ。あとびっくり伊勢海老ってあるからね、こっちの方がびっくり伊勢海老あるかも、
よし、ちょっとこっち。でもさっき曲がった軽トラ戻ってきたけどね。なかなか来おへんよ大島。ここはもうやっぱすごい。びっくり伊勢海老、下って50メートル、左へ50メートル。この入り組んだところ、あ、びっくり伊勢海老や。びっくり伊勢海老あるよ、定休日。定休日びっくり伊勢海老。おいおいおい、食べたかったな、びっくり伊勢海老。はい、戻りました。結局やっぱりね、こっちじゃ、あっちじゃなくてこっちの方に行ってみましょう。せっかくなんでね、もうこの島一周するぐらいの気持ちで走りましょう。もう遠いとか遠くないじゃなくて、なかなかもう絶対来ないと思うんで。前回やっぱ長崎の佐喜多島行った時も思ったんですよ、やっぱり後悔したくないんでね、ここまで行ったなっていうのってすごいね、手前で折り返して帰っちゃうとすげえもったいないんで、行きましょう。なかなか来ないですよ、なかなか。だいほら、ああいうちょっとこうね、脇道にそれる道とかも興味あるし、いいですよいいですよ、なかなか来れないですよ。と民宿、いや絶対どっかでご飯食べれますって。せっかくやったらこうね、食べられへんようなところで食べたいですね。もう知れてるでしょ、あの島の大きさなんて。さっきの感じで言えば、僕は最南端からあの橋渡ってこの大島に来るところ、もっと距離あると思ったけど、あっという間に来たから、多分この島もね知れてるんや思いますよ多分。僕は見てます。で、こういうとこ来て思うんですけどね、パッてね、こうなんかコンビニとかあったらめっちゃ冷めるんですよね。やっぱこうちょっとこう秘境でやってほしいっていう思いはちょっとあるんですよ。せっかくなんで行きましょう、端っこまで。俺こんなとこまで来たかいうとこまで行きましょう。大島攻略しましょうか、せっかくなんで。そこにポーンと電してね、電してから、お、海鮮レストラン、この先 2.5 ありますよ、海鮮レストラン。来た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 、これですよこれですよ、こんな感じであるんやから。どっちどっちどっち、トルコ記念館はこっちやね、でも海鮮レストランこっちやから、こっちやね。海鮮レストランこの先1キロ、よし行こう。多少高くても今回は食べるぞ。ん？どこ？あ、こっちね。釣り公園センターってあるねんな。ああ。その人たちをターゲットにした店なんかな。よし、行こう行こう行こう。釣り公園センターの中にある海鮮レストラン行きます。もうめちゃくちゃ看板ありますもん、海鮮レストランへいざなっております。これで閉まってたらもうちゃぶ台ひっくり返す俺は。おお、こっちね、完全にいざなわれております。お腹減ってるんで。12時からオープンとかじゃなくて、もしそうやったらさっきのなんとか灯台、なんかそれを見に行くとこ行きましょうか、まあ、行ってから行きましょうか。まあだからあそこの漁港で取れた新鮮なものが食べれるんでしょうね。なんかなさそうやけどな、どこにあんの。あ、でもバイクめっちゃ止まってる。あ、漁港的な
仕事してる人がいっぱいいますね。ここかな。あ、開いてる。喫茶店、食堂。食堂やってます。はい。10時からなんで。10時から。ああ、あと30分。ちょっと待とうかな。じゃあ今こう来て、こう来て、こう来て、今ここですね。ここ行きましょうかね。お刺身定食にしました。さあ食べたいと思います。身がでかいですね。うまい。いやー美味しかったっすね。やっぱりこう地元というかボリュームがねやっぱちゃいますね。刺身の厚さがちゃいましたね。これがあれですね、トルコ記念か、さっきの言ってた、明治23年ですね、エルトゥールル号ですね、これを助けたと。で、さっき言ったこの日本赤十字、ね、これがだからそのモニュメントになってるわけですね。なるほど。すごい風光明媚なとこに、これがトルコ記念館ですね。今ここが、ほんまの端っこです。ほんまの端っこ。だから一応言い伝えではこういう座礁してこういう断崖絶壁あるじゃないですか。こういうところをよじ登ってきたらしいんですよ、トルコの人が。で日本の人も嵐の中、そのなんていうの、自分の危険も顧みず、まあ、助けたということで、めちゃくちゃ恩義に感じて、まあ、こういう記念館までできてるっていうことですね。そういうそのなんだろう、助け合いの精神みたいなのっていう概念がまだない時に、助け合いの概念っていうのがまだない時に、そういうのを自ら率先してやったっていう功績が、まあ、赤十字にも認められてるってことですね。よし、じゃあ帰りましょう。ちなみにですね、今から、自宅まで帰ってろうと思ったら6時間かかります。6時間ですよ。東京大阪間行けますよっていうね。すいません、今気づいた。あ、こうなるんちゃうかなと思ってたんですけど、なんだ、ご飯食べるときにマイクを外してたんですよ。はい、生の声を拾おうと思ってご飯食べるときに。だからあそこからここまでの言うたら喋ってる声がちゃんと取れてなかった。最悪や、めっちゃ喋ったのに。クジラでけえ。山のような登山みたいな、見てこれ、これほら一苦労です。ええー。